できることは何かないのかなということを考えました。で、そういった観点から言うとですね、新ラインナップとしての一つ目 NH シリーズですけれども、一緒に見れるぐらいの大きな画面をもっと簡単に好きな場所で楽しめる、そんなパソコンを作りたいと考えました。持ち運べるんですけれども大画面、家族の真ん中に、これがコンセプトです。もちろん最大の特徴は17インチの大画面であります。まあ、画面が大きいので単純に見やすいっていうのはあるんですけれども、ノート、パソコン、デスクトップと違って、やっぱり運べる、あるいはしまえるといったところがいいところだと思います。ですから写真とか動画が見たいときに本当にどこでも見れる、家の中のどこでも見れるというのが特徴ですし、これ単にですね、画面をでかくしただけではありません。外側のサイズはですね、今主流のノートブックパソコンというのは15インチだと思うんですけれども、もうほぼそのサイズに合わせたコンパクタになっています。単にでかいだけではありません。実際に表示エリアはですね、なんと 1.2 倍になっているんですけれども、コンパクタというか大きさはですね一緒です。まあ、すっきりと大きな画面でインターネットとか楽しめるだけれども場所も取らない、そういうことであります。まあ、これ実現するにはですね、数々の工夫をしました。例えば驚愕物ですね、これは横の幅を抑えるためですけれども、これも向こうで後ろの方で後ほど見ていただきたいんですけれども、普通はこういうふうにやるとアンテナの線が上に伸ばさないといけないんで、アンテナを下に置いて感度が悪くなるということがあるんですけれども、これちゃんと上に伸びてます。それからヒンジの処理ですね、これも普通にやると熱くなっちゃうんですけれども、工夫が凝らされています。こういうテクノロジーをベースにした工夫でですね、15インチと同じようなコンパクターで大画面を構成しました。それからもう一つ、リビングで大切なのはやっぱデザインですね。皆さんが集まっているところですからデザインです。これも非常に高質なものを作らせてもらいました。これアルミの一枚板から作ってます。アルミという素材を最大限に生かした本当に高質なデザイン、そういうものをですね、採用しております。さらには、周辺機器とのつながりですね。普通の HDMI アウトはあるんですけれども、今回インをつけました。例えばお手持ちのゲームだとかカメラに簡単につなぐことができます。まあ、リビングでは一番大きな画面というのはテレビだと思うんですけれども、まあ、気楽に個人で見れるサブ画面としてのですね、パソコンというような位置づけも、そういうような使い方もできるようになっています。好きな場所で楽しめて、家族とさっと共有できる大きな画面、リビングにマッチするこだわりのデザイン、周辺機にも使える、つながる、家族で一緒に過ごす時間をもっと充実させたいと、家族との楽しみをもっと大きくと、これを実現する NH シリーズでございます。次にご紹介させていただくのが MH シリーズです。こちらは家族がそれぞれの生活、それぞれのスタイルに合った使い方、そういうことができる、そんなパソコンです。これ家族なんですが、ちょっと、どれがお母さんだか分かんないですが、これ実は持っているのはですね、全て同じパソコンでございます。ここにありますように、一番右、普通のノートの使い方のクラムシェル、それからスペースのないときにビュアーとして使うテント型、そしてご存知タブレットと同じペン型ですね。こういうフォームファクターを作り上げました。2in1、これは何も今回が初めてではないんですが、ちょっと一味違う仕上げにしています。ペン、
当然タブレットと同じように使えます。まあ本当にリビングでちょっとした時間に学習なんていうのは、これからはタブレットを使った学校っていうのはどんどん増えてます。まあ、そういった中で便利だと思いますし、テント型、これはですね、本当にスペースのないところでお使いいただけますので、まあ、レシピを見ながらキッチンを作るというようなことにも使えます。まあ、その時に結構下がツルツルしてるとずれるんですけれども、まあ、細かいこだわりでちょっとゴムをつけて滑らないようにするとかですね、そういうことをやってますし、まあ、一つの大きな特徴はですね、ファンがついてないということですね。大概さ、パソコンですね、一生懸命仕事をすればするほどファンが回り出してうるさい、そういうことがあるんですけれども、これはファン自体がありません。ですから、図書館でもあるいはリビングでも静かに本当に快適に楽しめるといったものであります。パソコンとして の性能をですね、一切落としていません。パソコンで大切なのの一つが出力としてのミニというところですけれども、その画面についても 13.3 の高精細無造パネル、これを使っておりまして、一切の妥協はしておりません。さらにですね、それだけではありません。本当の特徴は、スマホのようにサクサク使えるということです。使いたいときに本当に取り出してパンと使えると、そんなパソコンを作ってみました。実際にどんなものかっていうのを見ていただきましょう。これが MH シリーズですけれども、今画面がついていますが、これ電源のオンオフまで、電源というか画面のオンオフはですね、簡単にできます。すぐに立ち上がります。これ単なるフェイクじゃないかっていうのがあるんですけど、ここにWindowsの画面が出てますんで、これは本物であるということが見ていただけるかと思いますが、これを実現するのがですね、モダンスタンバイですね。ご存知の方も多いと思いますけれども、このモダンスタンバイ、これまでのパソコンの作法との一番の違いは、シャットダウンという概念をなくしています。常に超省電力で、起動状態になるということです。ですから本当に使いたいときにすぐ使える。先ほどのこの電源そうですけれども、本当にすぐに使える。それからオフにしていてもメールですとかスカイ、この辺受信できる。当然音楽も使えるといったようなことでですね、非常に多くのメリットがあります。ですからこれをリビングに置いておくと、もう本当に、次のですね、こう手を取ってすぐに使える。本当にスマホと同じですね。ただし、スマホと違うのはパソコンのいいところ、大画面あるいはパフォーマンスがいいというところは一切、妥協はしておりません。さらには2 in 1のスタイルですから、もう本当にリビングに置いとけば、どんな人が来ても快適に使えるといった一台であります。